1分解説。ポーランドの精鋭部隊、ウィングフッサー。1570年代後半に行われたポーランドの軍政改革によって誕生したウィングフッサーは、恐るべき重騎兵としてその後2世紀にわたって精鋭の地位にあった。トランシルバニア公国の皇太子だったステファン・バートリは、異国の傭兵で構成された騎兵ではなく、ポーランドの貴族やその家臣たちをウィングフッサーに登用した。ウィングフッサーの象徴である翼は木製の枠に羽をあしらったもので、これを背負った彼らの姿は遠くからでも一目で判別できた。そんな精鋭部隊を少しでも指揮したいと思った人は関連動画をチェック。